ともと8の部屋からさ、一泊水星、うん、だから今年はめっちゃあれやで、変化の年やで、一泊水星、うん、だからなんか変化が起きてきたら、あのこう、あの嫌がらずにその変化に乗った方がいい。今年はいっぱい種まいて、いろんなことをやった方がいい。うん、転職も引っ越しもありとあらゆる変化は受け入れたら、うん、いいと思います。そうだ、今の職場でもなんかできることはある程度やったんですね、うん、なんかあとはもうなんか、なんだろう、うまいあしらい方とか、そっちというか、なんか、なんだろう、こうマックス10いったら極めるなってなったら、うん、もう8、9までよりもういったんですね、うん、もういいかなってなってるので、転職を考え検討中ではあるんですけど、うんうん、私は、まあ、いい流れが来たらそれに乗ったらいいと思います。はい。今年で次来年ここに行くから、ここは動きやすいけど、その後ここの一番元々のポジションに行ったら動きづらくなるから、うん、今年来年は活発に動いていった方がいい。はい。うん。今年やった中で来年、あ、今年やった分で気になるなと思ったものを開いていったらいい、うん、今年は考えるよりわーって行動していった方がいい、うん、1の人はだからゆっくり考えてやるけど、まあ早く、うん、あんまり考えんと動いた方がいい、まあ、今年についてはうん、今年は、うん、なるほど、了解です。なんかそういう兆しが見たら押し出されるわ、もうなんか仕事とかも、とか新しくなんか来てもう、あ、もうこれやなと思ったら思ったらいい、うん、なんか頭で考えて、あ、これこうどうかなかなって考える前に決めた方がいいとか、なんか後で後付けで何でもみんな人間って面倒くさいこととか避けようとするやん、それより前にもう感覚で、あの、決めた方がいい。やっぱ今年1の人にとったらなんか言ったらざわざわっていうかするから、居心地悪いといえば悪いかもしれない、静かではないから、まあ、うん、確かに、ね、だからもうそれやったら思い切ってこう、なんていうの、あの、そう、ざわざわしてるのを楽しむっていうか、もう静かなことを求めないっていうか、もう世話しないのを、うん、そのまま世話しなくて、もう今年はもうそれを受け入れる、今年と来年はもうそれをやったら次のポジション、もともとの位置に行くからまた静かに、もうホームポジションに行く。